赤ちゃんガメの飼育。生後1年未満の赤ちゃんガメたち。こんにちは、カメ太郎です。こんにちは、シャキです。今日は赤ちゃんガメたちの様子を紹介していきます。これは餌の時間です。いつも餌の時間になるとすごいせかされるのよね。けど可愛いよね。ですねー。ですねー。この日はカメクロスをあげました。早速食べに行きます。おじゃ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 。まあいつもこんな感じでカメクロスを食べています。赤ちゃんガメたちは好き嫌いというか食べたり食べなかったりするので、いろんな餌をあげています。なかなか配合飼料に根付かないことがあるからね。そうなのよね。食べてくれなくて苦労されている方もいるかもしれませんが、根気よくやっていくと食べると思います。食べてる子に釣られて食べるようになる子もいるよね。そうなのよね。あとどうしても食べない子も中にはいるけどね。食べない子がいた場合どうしてるのか、それは後で紹介しますね。腹減ったよ。ご飯ちょうだい。早くしてよ。腹減ったよ。ご飯ちょうだい。わかってるわよ。ちょっと待ってね。腹減ったよ。ご飯ちょうだい。この日はレプトミンスーパーをあげました。おじゃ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 。ちょっと取り合いみたいになってるけど、天気いっぱいで見ていて楽しいのよね。レプトミンスーパーは割と食いつきいいよね。そうなのよね。大体の子がすぐに食べるようになるからね。ただすぐに砕けちゃうので細かくなっちゃって食べ残しが出ちゃうんです。そうなんだよね。水槽が汚れちゃうからね。これも後で紹介しますが、餌の時間が終わったら毎回掃除するようにしています。カメさんは綺麗な水で飼育することが大事だからね。この日はビスカスハンバーグをあげます。ビスカスハンバーグにテトラのレプチゾルをかけてあげます。生まれてから全く餌を食べなくて元気がなくなっていた子にこれをあげると少しずつ調子が良くなったんです。あとレプラーゼ、これを混ぜてあげることもあります。うちのやり方ですが、餌を食べなくて困っている場合よかったら試してみてくださいね。それではあげていきます。そんなとこにいたら食べれないよ。こっちだよ。はい、どうぞ。もう食いつきが違うよね。そうなのよね。今まで飼育してきたカメさんでこれを食べなかった子っていないのよね。だから大体の子が食べると思います。すごい勢いだよね。ですねー。ですねー。あとうちの場合ですが、今まで紹介してきたように何種類かの餌をあげています。基本はカメクロスをあげています。それでレプトミンスーパーは週に2回くらいあげています。あとビスカスハンバーグは2週間に1回くらいあげています。そして全く食べてくれなくて元気がない子にはこのビスカスハンバーグプラスレプチゾルを様子を見ながらあげています。こんな感じで多頭飼育をしているとついつい食べてない子を見過ごしちゃって気がつかないことがあるんですが、なるべく観察してみるようにしています。そして全く食べない子がいると
個別に分けて餌をあげるようにしています。食べない子は食べようとしても他の子に横取りされちゃって余計に食べれないからね。そうなのよ、どんどんかわいそうな状況になっていくのよ。せっかく生まれてきてくれた命だからね。大事に育ててあげようね。ですね。ですね。これは餌をあげた後の掃除の様子です。スポイトで食べ残しや糞を取り除いています。特にレプトミンスーパーはこんな感じになるので特に掃除します。結構細かくなった餌が散らばってるよね。そうなのよね。レプトミンスーパーが一番バラバラになりやすいように思うけど、どの餌もそれなりに食べ残しがあるのよね。一口で食べて飲み込んでくれたら多少は減るんだろうけど、とにかくカメさんたちは水を汚すからね。そうなのよ。口に入れたのをまた口から出すこともあるからね。とりあえずうちの家ではこんな感じで食べ残しを取り除くようにしています。あとこの日光浴の下にあるオーバーフローも掃除します。ここにもゴミが溜まるのよね。同じようにスポイトでゴミを取っていきます。ここは3日に1回くらい掃除しています。結局こんなにも食べ残しなどのゴミが出てきます。掃除も何もしないでこれが溜まっていくとかなりやばいよね。そうでしょ。実は以前熱帯魚みたいに水槽に砂を敷いていたことがあったんです。けどこういった食べ残しなどがどうしても取り除くことができないから水質が悪化するのが早かったんです。だから今では砂や石など何も敷かないようにしています。この方が掃除しやすいからね。それと以前動物病院に行った時にそこの先生に聞いたんだけど、そういった砂利などに糞や食べ残しが入って細菌の繁殖の場所になるんだって。そしてそういった細菌が皮膚や甲羅の感染症を引き起こすそうよ。だから今ではカメさん飼育の基本はベアタンクだと思っています。うちの池も基本的にはベアタンクで掃除がしやすいようにしています。あと水替えもしてるのよね。掃除をした後にバケツ2杯分だけ水替えをするようにしています。あと普段も糞があるのに気がついたらスポイトで取るようにしています。こういった感じでここ最近は飼育水に関しては気を使って管理するようにしています。こういったことが影響あるかはわからないんですが、今年の子たちは甲羅がすごく良い感じになってきました。最後にこの水槽の秘密を紹介します。この水槽は亀太郎が作った水槽なんですが、びっくりすることが分かりました。何が分かったの？見ててね。この水槽はここからろ過装置へ水が流れています。このろ過装置のところにほら、なんだかわかんないけど、ろ過装置を覗いた時に魚がいるのに気がついたのよ。これメダカの赤ちゃんなんじゃないの？やっぱりそうよね。カメさんのところからメダカの卵が流れていったんだろうね。それでこのろ過装置からこの穴を通って水が流れていくんだけど、この下にある水槽にも魚がいるのよね。本当だね。これこそ自動メダカ繁殖装置だね。なんなのよそれ。あははは。というわけでこれがこの水槽の秘密でした。というわけで今回は久しぶりに赤ちゃんガメたちを紹介しました。この子たち去年2020年に生まれた子たちですが、約9ヶ月で
ここまで大きくなりました。毎年試行錯誤しながら赤ちゃんガメたちを育てているのですが、毎年のように新たな発見があります。飼育に慣れてしまって油断しないよう、そしてカメさんたちの小さな変化も見逃さないよう気を引き締めて、これからも飼育していきます。また飼育していく中で発見した新たなことなど、お役に立ちそうなことはどんどん動画で紹介していこうと思っていますので、これからもよろしくお願いします。というわけで今回の動画はここまでです。最後までご視聴いただきありがとうございます。ありがとうございます。それではまたねー。僕たち、もうすぐ池デビューする予定です。その時は、また、動画にて報告するので、見てくださいね。カメさんの飼育方法は、飼育所によって違います。今回は、カメ太郎家の現在の飼育方法をご紹介しました。うちの飼育方法も、新たな気づきなどによって、今後、変化する可能性もあります。参考にされる方は、くれぐれも自己責任でお願いします。最後までご視聴いただき、ありがとうございます。